はい、私は2016年ズルトレーダーのバイナリーオプションにおいて日本一から世界一となり1億円近く投資をしておりました。世界バイナリーオプションスペシャリスト社の浜洋先生です。現在ズルトレーダーは FX 投資となり、私も FX 投資の、ライブでの少額資金での試験投資をしております。現在ですね、時間が13日土曜日で、FX も休みの日ですね。それでここぶつ抜ければ勝ちで、7件ぐらいの利益が取れるわけですね。これ越せば、この線ね、これですね、こんな感じですね。これ1分足ですね、これはね、これ1分足で、これが、1時間足ですね。これ見れば4日で見た方がいいかな。こういう具合ですね。で、私、バイナリーオプションのスペシャリストなんで、2016年ズルトレーダーなんですね。で、1対1の比率。バイナリーオプションもそんな感じなんでね。1億円勝つか、1億円負けるかという投資を将来やるわけですね。また100億円。勝つか100億円負けるか、ね、やるわけで、1兆円ね、勝つか負けるかで投資するわけです。1兆円はちょっとわかんないかな。で、試験投資でデモだとだいぶ違うんで、ライブ投資の1000ロットで投資してます。あ、じゃあ1000ロットじゃなくて、1000ドル投資ですね。USD と JPY、日本とドルですね。で今595円の利益ですね。で、これ1ヶ月間ぐらいの利益がマイナス25円で、トータルプラスが、ね、これ引く順だから今550円ぐらい稼いでるわけです。560円ぐらいか、ね、70円か。で、1ヶ月間ぐらいの成績で、実際投資は、レポート。このようにね、1ヶ月間ぐらいの投資ですね。これ入金で試験用でね。で、595円とか買ってるわけですね。ここマイナス25円でるっぽいだから、トータル595円。1ヶ月ちょっとでこれだけ投資してて、買っております。で、1ヶ月のトータルでいつもこんな感じで稼げれば、私はオクトレーダーですので、1億円投資をしていくということですね。1億円負けるか、1億円勝てるかというか、まあ700円か、700円負けるかですね。700円だから、1ロットで、だから7万円勝つか、7万円負けるかですね。1ロットでね。100ロットで、700万勝つか、700万負けるか。1000ロットで7000万ですね。約1億ですね。1000ロット投資で約1億円投資になります。1億円勝つか、7000万勝つか、7000万負けるかですね。ということです。で、マイクロ小手なんでスタンダードでありますね。1000はこれないですから。確か100ロットぐらいなんでしょう。700万ぐらいになりますから。というふうな成績で、もう時間の問題ですね、お金稼ぎはね。いくらでも稼げますね。この調子だと。順調ですね。これ早く突き抜けてほしいんだけどね。まだこれ、下降りちるかちょっと上がってきちゃったね。どんじですからね。ということでした。ね、今こうですね。高線、595円。
でも試験だとライブとちょっと違いますので、ライブでね、通して試験してますね。そういうことですね。どうもありがとうございました。私は2016年ズルトレーダーのバイナリーオプションにおいて日本一から世界一になり、1億円近く投資をしておりました。世界バイナリーオプションスペシャリストの半間陽先生でした。ありがとうございました。